茶技なんで、ね、このセナみたいなタイプの人は日本に結構少ないんですよ。こんにちは、スタジオフィズ宮田武雄です。アシスタントの桜井里奈です。このチャンネルではダンスに関するさまざまな知識を解説したり実践したりしていきます。皆様チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあ今回ねレップジェネレーションのアンダー12ね、小学生以下ですね、はい、決勝見てみましょう。さあということで決勝戦、ソーマ VS ルキとバトルスタート。かわいい。そうですね、オーバーフォーク見てくれたらね、急にかわいい。でも、いけてますね。いけてるよね、これ決勝だしも、ね、うん、全然。おまあいいよね、ほんとね。音も聞いてるし、この子はね、めっちゃ技がないんだよね、うん、多分この時初めて見たのかな、うん、わぁ、余裕っすね、うん、そうだ、決勝に2ムーブだった。それまでは勝ってワンムーブで、うん、ナイス、バトルしてます。なんか変則でくるね、それが面白いね。早くしたり遅くしたりね、うん、やっぱ音楽技がうまいね。すごい、これはうまいっす、マジで。バランスがいいよね、なんかその他の踊りもうまいからね。うーん、ね、ちゃんとこう合ってます。そうそうそう、だからもうトラブルオールの後にジャッジに判断する形でいきたいと思います。アンダー12、ルキとバーサスソーマ、本日のジャッジはどっち？どっち？リロちゃんどっち？右です。そうなのね。ジャッジ、ソーマ。当たった。当たり。すごかった。いや、すごいよね。すごいですね。これやっぱ小学生の今凄さがもうなんか、うん、なんかすごい。本当にレベルがすごい高い。小学生じゃない。うん、私の知ってる小学生。じゃあちょっと各年代全部決勝ババッと見ていきましょう。じゃあ次は10代。10代はね、元気だよ。小学生以上も、そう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 、10代、うん、このね、バトルすごかった、うん、なんか全然違うスタイルが見えたぞ、うん、
この子俺多分初めて見たのすごかった。背大きくて、うん、すごい背大きいんだよね。体すごい柔らかくて、足が長いよね。うん、見栄えするよね。すごい、ね、軽いしね。おー、かっこいい。この子はまたすごいんだよね。これはね、長いよ、この人。早いな。早いよね。これ多分スピード違反ですね。捕まります。すごいよな。高校生。そうだね。中学とかだったかな。この子良かったな。足長。うん。おい。よくこのでかい体であんなアクロバットとかやるよね。噛んじゃいそうだね。遅いし、うん、動きもオリジナリティがあるんだよ、すごい。こっちはスピードで噛むしね。これカーブがめちゃめちゃすごいんだよ、これ。すごい、形もすごいんだ、これ。ちんちゅう、ちんちゅう、ちんちゅう、ありがとうございました。10年まで腕を高い。さあ行きましょう。ドラムロードのシーン食べてくれます。セナ、雄大、カメラロードのシーン、ドラムロードスタート。キャッチセナ。どっちですか、セナ。左側。これすごい、ね。このユウタイ君っていう子もすごかったけど、このセナ君、なんかね、ちょっと俺の個人的な見立てなんですけど、ブレイキンって上手い人に種類があって、ね、このセナみたいなタイプの人は日本に結構少ないんですよ。この身体的なアドバンテージがすごいもんね。なんかね、多分筋力がめちゃめちゃ強いんだと思う。あんま、あんまいないのよ。なんかみんな上手い人たくさんいるけど、この多分肉体的な凄さがある人ってあんまりなくて、うちのチームだったらね、ベイちゃんっていう、ベイっていうやつがいるんだけど、そいつはそうだったんだけど、だから例えば8人とかでも1人とかしかいない。全国的に見てもね、だいぶ少ないんだ。彼は多分これからめちゃめちゃいくと思う。せなくて、だから他にちょっとリノちゃんってわかんないけど、まあちょっと上の人だったら和弘っていう今大阪にいる有名なビーボーイの彼とか、またねちょっと高知にあのから来たあのスピンっていうチームにいた双子のやつがいる、全然知らないと思うけど、そいつとかはそうなんだよね。その肉体がめっちゃ強いのよ、うん、だからそれ練習したら多分他の人より伸びるのが早いと思うんだよね。だからスピード感が違うんだよね、めちゃめちゃスピードあるんだよ。ユータ君もすごかったけど、あのでかいんだから、あんなに。じゃあちょっと次行こうかも。次20代。20代決勝です。この戦いもすごかったな。このスノーマンっていう子は、あ、ちょっとこっちから来た後なんですけど、彼は、どこの出身か俺分かんないけど、多分ハーフとかじゃなくて白人なんじゃないかなって思って、うん、でも日本語普通に喋ってたから日本生まれなのかもしれないですね。ちょっと分かんないですけど、顔はもう、うん、もう
全然達人です。うまいですよ。で、彼はスノーマンっていうニックネームなんだけど、もともとね、結構ぽっちゃりしてたの。全然痩せちゃって、すごい痩せて、柔らかいしね、若いぐらい痩せた、最初になったら。なんなら痩せてます。なんならね、やっぱ体型的には倍ぐらいだった。これはでも、スノーマンはまだちょうど二十歳かな。若いですか。若いね。これからですよ。やばいね。まあ、すごいオリジナリティ高いもんしますね。はい、どっちですかこれ。いやー、右ですかね。クレイジーディー。左がスノーマンです。どうぞ。ジャッジ、行きましょう。ジャッジ、スノーマン。スノーマンでしたね。やっぱ20代とかだと本当に、なんつうのかな、もうこなれてきてるからね。全然大人ですね。大人の踊りだよね、やっぱ余裕がありますね。すごいね。じゃあもう次で30代も行こう。はい、じゃあ30代行きますよ。はい。あ、女の方ですか。そうだね、ゆりちゃんはもう30代後半だと37とか8とか。コンタ君は何歳か分かんない、30半ばぐらいかな、全般かもしれない、もしかしたら。すごいよね。すごいパワーですね。世界の大会で優勝とかしてたもんね。B ガールに入った。すごい、もうそれだいぶ前の話よ。だからすごいこの人ね、なんか、前回言った時よりはるかに上手くなってる気がするよ。練習すごいしてんじゃないか。めちゃめちゃいい動き。すごい。30後半とは思えないですよ、とても。の女子とは思えない。スピードもあるし、ね。俺
これはすごい。おお。すごい。すごい。スイッチ。確かに確かに女子に勝つですね。こちらもドラムロール大丈夫でしょうか。いきましょう。30代チャンピオンはレプテンションどっち。ジャッジどう。リレイちゃんは俺昔から知っててずっと見てるけど、なんか今回のやつは結構すげえな。昔からうまいけど、なんかうまさに磨きがかかってる気がする。すごい、うん、30代後半にしてさらに磨きがかかるってすごいよね。ずっと前からやってるんですか。ずっと前からやってるね、多分15年とか20年ぐらい前から知ってると思うんだけど、なんかすげえうまい、うまいなって、すごいよねね、男子に混ざって出てさ、いや勝つんだからさ。でもできないですよ、私のプレイク。やればできる。いや、もうできるよ、きっと。やる。どうもすげえ気合入れないとできないからね。本当に、うん、でもできるんですよ、やれば。さっきのめぐみさんもやってたでしょ。好きだったらね、嫌いだったらやる必要ないけど、好きだったらね、ぜひ興味ある人はぜひやってくださいね。女子でも男子でもね、はい、年も関係ない。はい、ということで今回レップジェネレーションね、年代別バトル見ていきましたけど、どうですか。いやー、全然関係ないですね。関係ないよね、なんか本当に全然。やっぱ小学生の子もパワフルだし、50以上の方とかも全然、そうだよね、もう関係ないなと思いました。まあ今人生100人時代って言われてるから、ちょっとこれからもね、ずっと踊り続けていけたらいいなと思いますので、皆さんもぜひご参加ください。はい、はい、レップジェネレーションでした。皆様ご視聴ありがとうございました。関連情報や続きの動画については下のコメント欄にリンクが貼ってあります。皆様ぜひチェックしてください。またダンスに関する質問も受け付けております。お気軽にお寄せください。チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。